こんにちは、ゆずきゆかりです。この機体は北西モデル、ウルティマ Z。プロフィール機と呼ばれる、胴体が板状の機体です。小型機のプロフィール機は、翼の以下であることが多いですが、この機体、翼は、ちゃんと翼型をしています。メーカーは、すでに存在しない日本製。ゆかりさんは、聞いたこともないメーカーですね。ちなみに、板状であることのメリットは不明です。飛ばしたことがありませんからね。別に安かったりはしないと思いますが、知っている方がいたらコメントで教えてください。あと、よく飛んでいるのが主に腕です。それでは最後まで見ていってくださいね。高評価とチャンネル登録もしましょう。では、また。すげえすげえ。